応援応援、あーいた、いっさかりぶん、あ、攻撃しています、攻撃しています、見てください、群れで。チャンネル登録通知オン、よろしくね。ジャニーさん、あなたの中堅ラッシュです。わけですね、今日は、恐竜世界でマインクラフトをやっていきたいと思います。ということで、前回ですね、パークを開園したラッシーさんなんでございますが、これですね、パークを開園しておくと様々な事件が発生するんですね。なので今日はですね、どのような災害が発生するのか見ていきたいなと思っております。災害はですね、どのように発生するかというと、まあ、こんな風に少し待っているとですね、トゥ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 とかって言ってですね、災害がね発生するんですよね。はい、発生しましたというわけでただですね、この、HDU をオフにしてるとね、何が発生してるのか全然わかんないんですよね。これがちょっとね、動画との兼ね合いが難しいところでございます。さあ、ちょっとですね、コントロールルームへ向かいましょう。はい、やってまいりました、コントロールルーム。さあ、めっちゃ災害起こりまくっとるやん、これ。大丈夫？ 4 箇所で何かが、もうやばいな、これ。パークが壊滅状態に近い感じになってんじゃねえか、これ。BGM もかなりやばい感じにね、なってますので、ちょっと、サボタージュ。サボタージュって何？サボってるってこと？気球でマークしました。ちょっと気球に行ってみましょう。気球がいっぱい飛んでます。これは大変。それぞれですね、ちょっと現地に向かっていきたいと思うんですけれども、さあ、何が起こっているんだこれは。さあ、到着しました。ここで起こっているの、おっと、なんだこれ、フェンスが壊れたのか。フェンスが壊れたの、なるほど。恐竜が、あいつがフェンス壊したのか。これは危ないですね。フェンスが壊れるとか。おお、危ない危ない。おい、事件解決。やりました、やりました、やりました。次。どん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 ね、こうやって災害を解決していかないといけませんから、次の飛行船に向かいましょう。さあ、こちらでは何が発生してるんでしょうか。あ、これはちょっと鳥類ドームですね。プテラノドンとかそういうやつがいるところじゃないですか、これ。さあ、この辺の、どこで事件が発生してるんだ、わからないぞ。ここはちょっと入り口ではなさそうだよね。っていうか、ここのさ、ところにさ、ヘリコプターで、あ、ここで合ってた。あ、割れてんだ、ガラスが。ちょっと、これは危ないですね。ガラスが割れてんの。はいはいはい、オッケーオッケー。あ、解決しました。これさ、今言おうと思ったんだけど、実際オーナーなんだっけ、マスラオシがさ、死んだの、ヘリでこの鳥類ドームに突っ込んで死んだのだったよね、確かね、映画の中ではだからこの鳥類ドームにはヘリコプターで近づきたくないですね、何気に。確か突撃して死んだけど犬死にだったみたいな、そんな感じの内容だった気がするんだよな。違かったっけど、ちょっともう一回映画見とこう。さあ、事件の方は、あれ、気球が見当たりませんね。もう全部解決しました。4つぐらい事件が発生してた気がするんですけども、フェリー発着場でのサボタージュみたいなのがあった気がするんだよね。サボタージュって言って、ああ飛んでます、飛んでます。結構高い位置飛んでるから、雲の上行かないと気球見えない感じか。オッケーオッケー、わかりました。さあ、ここでは何が起こってるんだ。ちょっとやばそうですね、ここ。なんかね、発電所かなんかでしょうか。気球を発見しましたよ。さあ、ここに降りてみましょう。何が起こっているんでしょうか、これ。ああ、このね、ヘリのね、着地場所のコントロールがね、なかなか難しいんですよね。さあ、ちょっとここ登れっかな。この上のめり込んでるけど痛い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 、窒息ダメージ食らいましたねめり込んでるだけにあってね。え、さあ、ここに事件が起こっているはずですけれどもね。さあ、何が発生しているのか。この中かな、こう、建物の中入れないの、これね。ここの、これか、これか、ここか、この上か、この上で何か起こってるのか、これ。東京タワーみたいな、ここで何が起こってるんだ、これ。あ、来ました、停電か。あ、やっぱこれ電気なんで、電気。さあ、この停電をですね、なんとか直していきたいんですけど、おー、どっから直すのかがわからない。あ、ここが建物になっている。どこが入り口だ、入り口を教えてくれ、誰か入り口がここだ。来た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 。そう、なんだなんだ、これどうすれば直るんだ、これはどうすれば直るんだ。あ、わかんねえ。あ、誰かいるぞ、あそこに。誰かいる。お、電気ついてるじゃん、電気。
おお、気象学者がいた。嵐を追跡する必要がある場合はこのレバーを投げてください。嵐が定期的に襲います。適切に処理をしないと途方もない。レバーを投げる。オッケー、今投げたレバー下ろしたように見えたけどどうやらレバーはちゃんと無事にね投げられたみたいですね。さあ、もう一回行こう。やばいなこれ、一個解決してるうちにどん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 次の災害が起こんじゃん。これエンドレスでこれ解決しないといけないの。これいくら体があっても足んないよらしいさ。やべえやべえ、ちょっと待って、これを解決したらそろそろなんか新しい恐竜をね、生み出したいなと思いますよ。さあ、このここはフェリー発着場じゃないですか、もしかして噂のサボタージュが発生しているという。さあ、どこでサボってんだこんな弱っ。こいつか、ちょっと待って、敵か敵か敵、ちょっと待って、こっちは麻酔持ってるからな、麻酔弾。おら、あ、痛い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 、よし倒した倒した。こういうサボタージュってこれ敵のことか。お、危ね、おら、おー、ナイスエイム、オッケー、おら、オッケー、ナイスエイム、おい、倒しました。オーケーティング、オーケーティング、さあ倒したぞ。さあこれで、あと1個ぐらいありましたよね。あと2つあるって言ってんだ。事件発生しすぎこれもう収拾がつきません。いやーちょっとね、事件解決しまくってるけど、これもうエンドレスみたいなんで、一旦あの次の事件を解決したらパークを閉園にして、あの恐竜をね、ちょっと作っていきたいなと思いますよ。すげえ、これもうエンドレスで事件起こる。もうこれね、暇な時ずーっとパークを守っていられますね。さあ、ここの気球行ってみましょうか。ここには何があるんでしょうか。わあ、落ちた落ちた、おぶらぶら、よしよし。さあ、ここはなんだ、これか。あ、解決、電力を回復しました。やった。あ、待って待って待って、ラプトルの声する、ラプトルの声する。これラプトルがいるんじゃない、ここに。ちょっと待って待って待って、いるんじゃない、いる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 。お、オーウェイ、オーウェイ、あー、いたいた。ちょっと待って、ブルーいるんじゃないか。ブルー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 。え、これ何、めっちゃ攻撃してきてる。これめっちゃ寄ってくんだけど、ラプトル。え、怖っ。恐竜の中には訓練できるほど知能が発達しているものもいます。彼らはペットではありません。それは相互尊重に基づく関係です。赤ちゃん恐竜から始めて信頼してもらえるまで手で餌をあげましょう。その恐竜が成長したら、あ、すごい、これペットにできるってことじゃない、もしかして。マジか。はい、というわけでコントロールルームに戻ってまいりました。ちょっとですね、いくらこれ体があっても間に合わないのでパークを閉園しましょう。オッケー。あ、災害のクリーンアップ、なるほどね。パーク閉園すると災害が全部止まるんですね。オッケー、地図をゲットしました。見てください、やったぜ。これでね、自分がどこにいるかわかります。イスラヌブラ島ってちゃんとね書いてありますね。さあ、それじゃあ、今回もですね、何か恐竜を新たに作っていきたいと思うんですけれども、何の恐竜をね作っていきましょうかね。さあ、それではですね、そうですね、今回は何にしようかな。あ、コンピーにするか。コンプソグラトスにしたいと思います。初の肉食恐竜じゃないですか。コンプソグラトス一応ね、肉食恐竜ですからね。初の肉食恐竜をちょっとですね、今回は復活させていきたいと思いますよ。さあ、行きましょう。これね、ちょっと荷物を置きたいんですけど、置けないのかな、これね。なかなか難しいですね。まあいいや、ちょっと、早速復活させていきたいと思います。さあ、DNA を抽出していきましょう。ここですね、はい、いきますよ。コンプソグラトスを抽出、 OK。 さあ、 DNA のゲットが完了しましたので、これをね入れていけばですね、卵が生まれるんですよ。さあ、いきますよ、皆さんお待ちかね、コンプソグラトスの卵、オッケー、卵孵化、行くぞ。ほら、おいし、来た。さあ、ダチョウの卵にですね、このコンプスグナトスの肺をね注入することで、
コンプソグナトスの卵が生まれるんです。やったぜー。うえ、もう目が見えてる。怖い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 。さあ行きますよ。コンピーをここに放ちます。さあ行きますよ。卵を放ちます。コンピーちっちゃいからね、みんなよく見てよ。行くよ、せーので、こい。あ、来たー。ちっちゃい、かわいい。めっちゃかわいいな、コンピー。いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん。これ大きくなったらどれぐらいになるのかな、気になるところですよね。うわ、めっちゃかわいい、これ。めっちゃ手乗りサイズやん、これ。これほら見て、これラッシュさんの手、これコンピ、手よりちっちゃい、ちゃんと。おー、いいですね、気になる。これにね、ちょっとクロスボウをいるのは若干気が引けますけれども、まあでもちょっとね、連れていくためにはですね、クロスボウでちょっとシューティングしないといけないんです。お、泣いてる。泣いてる。聞こえた今。キーっつったね。さあ、ちょっとこれ当たるかな、むしろ。クロスボウが。さあ、クロスボウしていきましょうか。ねえ、どこにこいつ置けばいいのかがちょっとわかんないけど、まあいいでしょう。とりあえずダーツで、眠らせていきますよ。コンピー、おーい、こっち来い、こっち来い。こっち来てくれたら可愛いんだけどな。そうはうまくいかないみたいですね。さすが動物ですね。よし、行くぞ。じゃあちょっと撃ってみます。ほら、あー、ごめん、ほんとごめん。うわ、めっちゃ今なんかラッシーさんめっちゃ悪い人みたいな感じの気分になったわ。あんなちっちゃいやつをね、殴っちゃいましたからね。さあ、じゃあちょっとコンピーをね、どっかに放ちたいんですけど、どこに放てばいいのかな、これ。いやー、わかんないです。ちょ、どうした君たち、そこにめっちゃ溜まって上を見上げているけれども、そこなんもないぞ。何があんのそこ。宇宙と交信してんの、ちょ、怪しい感じの人たちだったよね。さあ、ここに、放っていきたいと思います。ここはですね、一番初めにガリミムちゃんを放ったところなんですけど、ここにちょっとね、放ってみたいと思います。いくぞ、コンピー、来た。あ、ちょっと大きくなってる。あ、いった。攻撃的ですね、さすが肉食恐竜。これは、なるほど、ラッシーさん狙われている、こいつに。ほら見て、あ、ちょっとちょっと、さっき矢で刺したの怒ってんの、ごめんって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 。すごい、ちゃんとこれはでも肉食の感じなのか。え、ちょっと待ってよ、ってことはここに草食の恐竜を放つと、もしかして捕食する、そういうこと。ちょっとやってみようか、実験。こっち出れないよね、さすがに。よかった、フェンスからは出れないみたいです。痛い。フェンス越しに攻撃はできるけど、フェンスからは出れないね。オッケーオッケー、ちょっと実験してみよう。あそこに草食動物を、動物じゃない、恐竜を放ってみましょう。どうなるんでしょうか。さあ、卵持ってきました。まずはですね、コンピーの卵もあったんで、コンピーをですね、群れにしてあげましょう。オッケー、子供、はい、オッケー、これで痛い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 、あいつリーダー、あいつリーダー。お、すげえ、なんか群れ感出てきてない、ちょっと。まだこの赤ちゃん恐竜の時は攻撃はねしないみたいですね。さあ、コンピーもみんなね大人になったので、ここにガリミムちゃん、痛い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 、やばいやばい、本物みたいになってる、本物のコンピーみたいになってる。さあ、ガリミムちゃん、あ、攻撃しています、攻撃してます、見てください、群れでガリミムちゃんを攻撃しています。さあ、今のうちにラッシュさんを逃げます。さあ、あ、めっちゃ追われてる、めっちゃ追われてる。見えるかな、見えるかな、ほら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 、すごいぞすごいぞ、おお、本物の恐竜パークやんこれ。さあ、ガリミムちゃんを仕留めることができるのか。一匹ラッシーさんとか来て、おお、めっちゃ来た、めっちゃ来た。あれ、ガリミムちゃんどこ行った、食われたのか、食われたのかな、これは、これは食われた説濃厚じゃないですか。みんなラッシーさんとこに寄ってきましたよ、これ。めっちゃ怖い、めっちゃ怖い、肉食恐竜。やばいじゃん、コンプソクラトス。で、ちっちゃいからって侮れないですね。やばいぞ、コンピ。はい、というわけですね、今回、痛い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 、今回は、コンプソグナトスを、孵化してみました。初の肉食恐竜という、痛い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 、いうことで、痛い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 、いうことでですね、こんな感じで本物のコンプソグナトスみたいにね、なりましたよ。いや、びっくりしましたね、肉食恐竜。やばいですね、やばいですね、怖いですね。というわけで、今回はこれぐらいしておきましょう。次回はですね、なんかもうちょっと違う恐竜もね、孵化していきたいと思いますので、ぜひまた見てくださいね。ということで、今日はこの辺で、やばい、次回まで
までにラッシュ食べられちゃうかもー。